まもなく嵐の活動が終わる。嵐のラストライブ、This is 嵐ライブ2020年12月31日生配信は、一時代を築いたジャニーズ帝国の終わりを告げる嘲笑のようである。1962年、渡辺プロダクションの系列会社としてジャニーズ事務所は創業された。以来、60年近くの長きにわたって、次々に男性アイドルグループを輩出してきた。中でも、近藤真彦、田原俊彦、野村芳雄のタノキントリオ、木村拓哉、中居正広、稲垣吾郎、草なぎ剛、香取慎吾のスマップ、大野智、桜井翔、二宮和也、相葉雅紀、松本潤の嵐は、ジャニー喜多川が生み出した最高傑作である。アイドルになる子供を見出すジャニーの鑑識眼は、異能、と言われた。週刊文春で、嵐の二宮がジャニーズ入りした1996年6月、中学へ入って間もない彼と一緒にオーディションを受けた元ジャニーズのタレントがこう話している。ジャニーさんが見ている前でダンスをしたり、カメラテストをする。あの日は200人くらいいたと思いますが、正直言ってニノが一番パッとしなかった。猫背だし、ポロシャツをズボンに入れてリュックを背負い、いかにも冴えない少年といった風貌。それでもジャニーさんが一番に選んだのがニノ。みんな、なんであいつが受かるんだ、って顔してましたが、ジャニーさんの目力には舌を巻くばかりです。帝国を築き上げた兄弟の才覚。弟ジャニーの目と、姉メリーの経営の才の両輪で、ジャニーズ事務所は他に類を見ないほどの帝国を築き上げてきた。メリーが力を注いだのは、売れっ子タレントを武器に、テレビ局や出版社を支配下に置くことだった。事務所の意に沿わないテレビ局や出版社には、うちのタレントは出さない、と脅し上げることで、睨みを利かす。NHK の紅白歌合戦にジャニーズの誰を出すのかは、NHK に決定権はなく、ジャニーズ側にお伺いを立てなければ決められなかったと言われている。ジャニーズを退所した者は、テレビには出さずに干すというやり方も徹底していたと言われるが、これは、局側がジャニーズの意向を忖度して使わなかったというのが本当のところだろう。永遠に続くと思われていた帝国に陰りが見えたのは、スマップの育ての親と言われ、メンバーが姉のように慕っていた飯島道マネージャーを、当時のメリー副社長が追い出した時からである。発端は、2015年1月29日号の週刊文春に掲載された、ジャニーズ女帝怒りの独白5時間で、メリーが発した言葉であった。文春が報じたジャニーズの暗部。その年の初めには、嵐が、2020年いっぱいで活動休止することを発表していた。7月9日にはジャニー喜多川社長が亡くなった。享年87、メディアは彼の死を悼んだが、彼の子供たちへのセクハラについて触れたところは少なかった。週刊文春は、期待のプロデューサーの光と影というサブタイトルをつけて、ジャニー喜多川審美眼と性的虐待という特集を組んだ。ジャニー喜多川が少年たちに事務所で性的虐待をしているという告発記事を連載し、それに対してジャニーズ事務所は文春を名誉毀損で訴えたのである。2004年には最高裁で、損害賠償として文春側に計120万円の支払いを命じる判決が確定したが、セクハラについての記事の重要部分は真実と認定したのだ。メリー喜多川と娘の藤島ジュリー景子は、2020年の末に活動を停止するまでに、
嵐の大掛かりなイベントを仕掛けようと計画していたが、予期せぬ新型コロナウイルスの蔓延で、それができなくなってしまった。ジャニーズにとっては泣きっ面に蜂である。オンラインでのコンサートは何度かやったが、盛り上がりとグッズなどの売り上げが格段に違うはずである。活動休止の背景にある二宮の結婚問題。さらにそれに追い打ちをかけたのが、週刊文春が年初から次々に放った嵐のメンバーたちの女性スキャンダルである。これらを読むと、突然に見えた嵐活動休止も結婚問題が深く関わっていることがよくわかる。松潤、絶交宣言、二宮、ふざけんな、二宮父が初告白2時間。結婚問題でファンばかりではなく、仲間との人間関係も壊しているのは、嵐の二宮和也だと、文春が報じた。二宮は、元フリーアナウンサーの伊藤彩子との結婚をツアー中に発表した。ニノはメンバーや仕事より恋愛を優先した、とファンが反発したのは致し方ないが、メンバーの大野聡や松本潤との間も、不穏な空気が漂っているというのである。中でも松潤は、これまでも女性との噂が絶えなかったが、すべてを否定してきた。否定し続けることがファンに対するアイドルとしての態度と信じる松本にとって、二宮がツアー中にファンに結婚報告するのは許容できることではなかったのだろう。この理屈が理解できない。アイドルといっても、皆40近いおじさんばかりである。それに女性の方はもうすぐ40になるから、子供を産めるかという心配もあるだろう。桜井は同級生の恋人と婚前旅行。文春は桜井翔が慶応時代の同級生で、ミス慶応にもなった英子とベトナム旅行へ行ったと報じた。帰国した日、彼がキャスターを務めるニュースゼロに生出演すると、番組終了後に再びハワイへと旅立ったというのだ。オアフ島のカイルアビーチでは、白い T シャツに短パン姿の桜井の横に水色のワンピース姿の英子がいた。モノクログラビアには、欧米人らしい老夫婦に頼んでツーショットを撮ってもらっている桜井と彼女の写真が載っている。ハワイは嵐にとって特別な場所である。ホノルル湾上に浮かぶクルーズ客船で華々しいデビューをし、結成15周年のアニバーサリーライブを行ったのもハワイだった。ふみはるによると、桜井は嵐を期間限定ユニットと考えていて、終了後に海外留学する予定を立てていたという。英子の方も、いつかハワイに住んで、自分のセレクトショップを持ちたい、と、かつて雑誌のインタビューで語っていたそうだ。二人はすでに桜井のマンションで同棲生活をしているという。文春は、年末の活動停止後に、桜井は結婚に踏み切るのではないかと見ている。彼の覚悟を見せたのが、彼女との婚前ベトナムハワイ旅行だったというのである。だが桜井は、桜井翔、裏切りの二股愛、本命彼女と結婚準備中、と、別に彼女がいることも暴露されてしまうのである。婚前旅行の直前の昨年12月には、桜井の両親に英子を引き合わせていたという。少し遠回りをした二人だったが、ようやくすべてが順調にいくかに見えていた。だが文春は、2月16日、桜井が自宅マンションではなく、約10年前に購入した別宅マンションに入っていく姿をキャッチしていた。自宅から車で5分のところだという。桜井が入った後から、タクシーでモデル風の美女がやってきて、桜井の待つ部屋に入っていったそうだ。彼女が再び現れたのは3時間後。
桜井は翌日の正午過ぎに別宅を後にしたという。桜井をよく知る知人によると、30代の一般女性 B 子さんです。数年前から翔君と深い関係にあるというのである。共通の知人を介して知り合い、桜井の方が気に入ったそうだ。文春が取材を進めると、この夜は桜井が B 子を呼び出したという。これまで桜井くんは B 子さんに対し、本命である A 子さんの存在を明かさず男女の関係を続けてきた。そこで桜井は彼女を呼び出し、 A 子さんとは文春に写真を撮られたため付き合うことにした。一緒に住んでもいないと言い訳したそうです。このことが事実だとしたら、この記事を読んだ A 子は何と思うのだろう。大きく揺らいだリーダーの熱愛発覚。週刊文春は嵐の活動休止が本決まりになったと報じている。それはフジテレビ系の VS 嵐、日テレ系の嵐に仕上がれが来年1月にリニューアルされ、嵐の冠が消えるからだという。これから各人がそれぞれ自分の道を歩んでいくのだろうが、文春によれば嵐にはジンクスがあって、嵐は5人揃わないと数字が取れない、要は視聴率が悪いというものだそうだ。一人一人の単体では魅力がない。5人揃って初めて一人前ということだろう。活動休止後の道は平坦ではないようだ。そしてついにリーダーである大野聡に熱愛が発覚するのである。嵐、分裂、全真相、この恋が全ての始まりだった大野聡、くまいの熱愛写真。文春が嵐の大野聡が悲恋に泣いていると報じている。嵐のアラフェス2020 AT 国立競技場は盛況のうちに幕を閉じた。休止後、5人のメンバーはそれぞれの道を行くことになるが、文春によればリーダーの大野聡と二宮和也は結婚でも正反対の選択をしたそうである。以前報じられたように、二宮は昨年11月に以前から付き合っていた元フリーアナウンサーと結婚をした。だがファンからは裏切り者と言われ、嵐が活動している間は結婚しないという不分立を破ったと他のメンバーからも批判された。中でも大野と松本潤は怒りをあらわにし、結束力の強さで知られた5人の足並みが乱れてしまったというのである。その一番の理由は、大野が密かに育み活動休止して1年ほど経ってから結婚しようと心に決めている彼女がいることを全員が知っていたからだという。恋多き大野だったが、彼女とのことを最後の恋だと言っていた。グラビアに沖縄の海、大野が好きな釣り船の上だろうか、彼女を両腕で優しく抱きかかえる写真が載っている。大野の顔には彼女への思いがあふれ、彼女も目隠しで顔半分は見えないが、唇は微笑み、左手の薬指にはリングがはっきり見えている。海の浅瀬で水着姿の彼女と唇を重ね合う大野とのツーショット。背中を向けている二人の間に小さな子供がいるスナップまで載っているのだ。なぜこんなプライベート写真が何枚も流出したのだろう。最後の恋はどうなったのか。文春によれば、大野より10歳若いシングルマザーの A 子と知り合ったのは約7年前のことだったという。芸能関係者の誕生パーティーで知り合い、お互いの連絡先を交換したことがきっかけで交際が始まった。大野は活動休止後、沖縄の離島に移住する予定で、17年10月には約1200坪の広大な土地を取得していた
海沿いのプライベートビーチ付きの広い土地で複数のビラを建てる計画でした。彼女は決して表には出ず、大野も普通の男に戻って英子と生きていきたいと考えていた。引退、結婚を夢見ていた大野に待ったをかけたのがジャニーズ事務所の藤島ジュリー景子社長だった。彼女は嵐の活動休止は認めるが、大野は事務所に残留しろと言い渡したというのである。大野の書いていた芸能界引退が白紙に戻ってしまった。だが不惑直前の中年男なら事務所には残るが結婚はさせてくれというのではないのか。10月に記者が沖縄の離島を訪れると、大野と彼女が夢見た土地には雑草が生い茂っていたという。彼女は以前からこれ以上彼の負担になりたくないと言っていたという。大野が悩む姿を見かねて彼女の方から身を引いたそうだが、何やら封建時代の秘伝物語のようだが本当にそうだろうか。そうならばなぜ二人のプライベート写真が9波も文春に掲載されたのだろう。結局事務所の言いなりで自立できない男を彼女が見限ったのではないのか。それとも男への未練を断ち切るために大野の最後の恋の証を公開したのだろうか。週刊文春によると、大野は文春が報じた後も彼女と連絡を取るなど思いを断ち切れていないため、好きな酒に溺れているそうだ。相葉雅紀だけは4億円と言われるマンションで8年前に知り合った女性と夫婦同然の同棲生活を送っているそうである。故ジャニー喜多川が作ったジャニーズ事務所は多くのアイドルを輩出したが、女性を幸せにする教育には手抜きがあったのではないか。そう思わざるを得ない。こうした報道を見ているとジャニー喜多川は自分が乱したアイドルたちを子供のままに留め置いて大人にしたくなかったのではないかと思えてくる。ジェームス・マシュー・バリーの戯曲ピーターパンに登場する国ネバーランドにしたかった。そこにいる間はいつまでも子供のままでいるが、一旦外へ出るとそこにいる時間だけ年を取ってしまう。イギリス版の浦島太郎である。今年は嵐以外にも手越優也や山下智久など多くの人気タレントたちが退所していった。彼らは外の世界へ出て初めて自分たちの本当の姿形に気づくのではないだろうか。慌てて引き返そうと思ってもジャニーズ帝国は崩壊してもうない